はい、お羊座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回はちょっと風景を変えて今アメリカのコロラド州に来ています。皆さんにこの今ね国立公園のところに来てるんですけど、この綺麗な景色をお見せしたいなと思ったんですが、ちょっと逆光で見えにくいかもしれません。カードもちょっと見えにくいかもしれないんですが、今回はここでお届けしたいと思います。そして7月前半のタロットリーディングをさせていただきます。よろしくお願いします。はい。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。お願いします。わ、カップ9。はい、6月どうでしたか？良かったですか？前回の6月後半の動画ね、すごく安定して良かったですけど、はい、ペンタクルス、そしてワンドのキング、ペンタクルス5逆、ペンタクルスのキング逆、はい、ワンド4逆、ワンドナイト、ソード4、気をつけることや対策は、ワンドの2とカップエースとオラクルは、はい、ワンドの9です。ほう、なるほど。はい、ちょっと星の話させていただきたいんですけども、7月ってね、今回7月前半のリーディングですけれども、7月のちょっと要っていうのは、その何か目標があるとか、何かこう決めたことをやりたいとか、強い希望とか何か目的がある方にとってはすごくそれをね、後ろからグーって押されてる感じがします。情熱とかもそうなんですけど、そこからどんどん温められて、こうだんだん熱してきて十分なエネルギーが蓄えられていくよみたいな感じ。決してなんかスパーンってこうね飛んでいくようなエネルギーではないんですけれども、じわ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 って暖かくなって、もうここぞという時にそれをグッと出すみたいなね、なんかそんな感じのエネルギーなので、もしね今ちょっと梅雨でジメジメしてるなと思われてる方もですね、梅雨明けたりとか、もしくは7月に入ったらおそらくまたねカラッとしてくると思います。でちょっとカードで見た時に思ったのが、やはりここでカップの9が出てるってことは、この6月の功績をねぜひご自身で自覚してください。6月どんなことがあったのかっていうのを全部書き出してみたり、嬉しかったこととか成し遂げたこととか、自分なりに頑張ったよっていうか、何を感じたかっていうのを全部書き出してみると、すごく自分の中に落とし込めると思うんですね。ああそうだそうだみたいな、こう思考とか感情っていうのはものすごくこうバラバラに存在しやすくて、こうあんなこともあったけどこんな嫌なこともあったなとか、こうだなみたいな感じでこうどっちにも行きやすいんですけど、改めて自分が何をしてきたかとか何が嬉しかったかっていうのを書いてみることで、しっかりとそれが自分の中に浸透していくので、それをぜひやってみてください。この6月の出来事っておそらくこのお羊座の皆さんにとっては多分相当良かったことなんじゃないかと思いますよ。前回もそうやって一つずつ何かね超えていくっていうのがあったと思うんですけど、相当良かったと思います。はい、そして星で見ると、この7月前半っていうのはすごく心がホカホカするような時なんですね。落ち着かしていくよとか、こう温めていくよとか、もちろん喜びで満たしていくよっていうことなんですけども、なので6月から引き続きこう落ち着かせていくっていうエネルギーもありながら、全体の流れとしては喜びがもっと増えてくるとかね、こう自己表現していくとか、何かを作り出していく、こう希望を持ってやっていくにはいい時だよみたいな、そういう流れがあるので、お羊座の皆さんうまいことやってきてるなという感じがします。そしてただね、この強い運の時っていうのはそれだけ強い責任が生じたり、強いプレッシャーがあったり、こう不安なことっていうのもあったりするので、何かそれを少し感じていたのかなっていう感じがします。珍しくあんまり普段感じないようなことをちょっと感じてみたりとかねしたのかなって感じもします。例えば普段全然お金のこと気にしないのに、この時ばかりはなぜかあまり使わないようにしようと思って気にしてみたりとか、こうちょっと将来のことを不安に思ってみたりとかっていうのもあるみたいなんですが、それももう全然一時的なものらしくて、どちらかというとそういった感情っていうのはこう何かが膨らんでいく可能性が伸びていっているとか、うまくいっているという、その進んでいってるものがあるがゆえに、ちょっとこうそれを手綱を引っ張るみたいなね、暴走しないように引っ張ってるような意味合いである感情っていうだけで、それが本当の心配事とか本当の問題じゃないんだよっていう感じがしました。そして
そうですね。ちょっと一つ気になるほどではないんですけれども、あえて言うと、自分がどういう状態かっていうものをあまりカテゴリーに分類しないでくださいって感じがしました。例えば自分は普段はすごく仕事を頑張ってる人間で、こういう部下がいてとか、こういう風にしてやってる、それが自分の誇りなんだとか、それが自分の自信なんだっていう風に思ってるとしたら、それはもちろん素晴らしいことなんですけども、その自分だけが自分ではない、もっと他にも素晴らしい自分っていうのはいるので、あまり自分はこういう人なんだっていうふうに強く固定してしまわないようにしてくださいねっていうふうに言われています。おそらくですが、社会人になっても何年も働いて、ある程度お仕事されてきてる方であれば、それなりに自信とか功績とかもあると思うし、それが自分だっていうふうに思ってらっしゃる方も多いと思うんですけども、なんか今ちょっと来てる感じ、エネルギーっていうのは、そういったものをもっともっと超えていく、もっと広がっていく喜びのエネルギーなんだよって感じがするんですね。今この7月の前半にお羊座の皆さんが感じられるエネルギーっていうのは、もっと底なしの豊かさだったり、感情的もしくは精神的な安心感だったりするので、自分はこれをやってるから大丈夫なんですっていうような硬いエネルギーだけじゃないんですね。もっとすごくゆったりとした全てを包み込むような安心感のある豊かな感じがあるんですね。でそれをぜひ感じていただきたいので、これがあるからこうしなくっちゃっていうのはちょっとだけね緩めておいてください。そうすることでものすごく豊かなものがやっぱり入ってきますね。ここでやっぱりワンドの4っていうのが出ていて、これは本当に前も出たかな、すごく豊かでゆったりしてて心配事がなくて幸せでみたいな、そんな感じで、人間関係もいいです。もちろんビジネスもいいです。家族関係もいいです。なのでこういった感覚を感じられるよっていうことなので、もしいや感じませんっていう方いらっしゃったら、もしかしたらこうでないからそうじゃないんだっていうような、先ほどのね、何か自分はこうじゃないからっていう思いが固くしてるだけで、実はその背景やその底にはもっともっと感じられる豊かさあるよっていうことかもしれないのでね。でそれにちょっともしかしたら気づいてないかもしれないなっていう感じがしたんです。でもこれはね、もちろん一生懸命だから悪いことじゃないんですよね。全然悪いことじゃないんですけど、自分を高めていくために努力することってすごくいいことだし素晴らしいことなんだけど、それが喜びのエネルギーの中でそれができてたらいいんですけどね、何かが足りないとか何かが足りなくてそうしなくちゃいけないと思ってるとしたら、全然そんなことないよみたいな、もう十分だよみたいな感じがします。十分これはこれをやってきたからっていうだけじゃなくて、ここまで生きてこれたとか何かを我慢したっていうね、そういったことも含め、今ある現状の中でものすごい豊かなことをたくさん成し遂げてきたんだよって感じがして、それを本当の意味で本当に自分自身の細胞に染み込ませてほしいんですね。それには本当にゆったりとした時間を取るとか、ちょっと家の中でくつろぐとかしてみてくださいね。それとてもいい気がします。で星で見ても7月の3日あたり、早い方は2日ぐらいに感じると思うんですけど、自分が持ち合わせているその可能性とか能力とか、まだ形になってないけど持ち合わせてるすごい豊かな原石みたいなね、ダイヤモンドの原石みたいな、そういったものを感じるんじゃないかなと思うんですね。7月の前半です。これはもう3日あたり。そしてその中から出てくる嬉しいことや喜ばしいことや望みや意図を7月6日のね、新月で決めていただくと、もうさらにそれがもうふわーっと広がるっていう感じがするんです。心の中に豊かな感覚としてね、ぜひそれをやってみてください。そしてそれ過ぎた後もね、8日とか9日とかまた12日以降になると、7月12日以降ってまた恋愛運もいいですし、自分を表現していくことが楽しくなるとか、優しい感覚の中で、許された感覚の中で自分を生きているみたいな感じがするんですね。それすごく良くないですか？許された感覚の中で自分を認めて生きていける、自分を表現していけるって最高じゃないですか。それをそういうエネルギーがあるので、それをぜひ感じてみてください。感じられると思いますよ。でそうなると本来持っているお羊座さんのエネルギーがスッと出てくるんですね。
なんか無理してとかじゃなくて、もうスッとやってみよう、できるとか、次これみたいな形ですごく進んでいく感じがします。でその後またねちょっと落ち着かせようみたいな感じもありますが、これはやっぱりね、動と静っていうかね、動いたらちょっと止まる、動いたらちょっと止まるみたいな形で何かを寝かしていくっていう感じだと思います。そして一番ね言われていることっていうのは、そのワンドの9というカードがオラクルに出ていて、これは準備してねみたいな、そんな感じのカードなんですね。一般的にはこう自分がまだ100% じゃないとか、まだ十分できてないから準備しなくっちゃとか用意しなくっちゃって感じのカードなんですけど、今ここで感じてる私の感覚としては、もうね9つまで準備できたんだよって感じなんですよ。ここまでこんなに準備できたんだよみたいな感じで、その最後の一歩どうしますかって言った時に、それ全然焦らなくていいよって感じなんです。まずはこの7月前半は先ほど言ったここまでやってきた功績や精神的なものや安心感、許されてる感覚、うまくいってる感覚っていうのをふんだんに自分のハートでいっぱい感じた上で、出てくる自分の行動を、もしくは感情や目的っていうものを出してねって、それによってもしかしたら完成するかもしれない。でもそれは長い時間をかけてやることかもしれないので、全然焦らなくていいです。そしてもう一つ対策として言われているのが、やっぱりここでね、喜びをちゃんと感じてねって、どんどん出てくるよって、自覚すればするほど出てくるよっていうふうに言われています。そしてもう一つ、何かの決断をしなくちゃいけないみたいな感じがあるんですね。何かを選ばなくちゃいけない。でもその何かを選ぶ時ってちょっとどっちも大事なものだったら選びにくいと思うんですけど、そうですね、ここでは全体を通してね、その今決断しなくちゃいけないっていう感じではないので、少し長い目で見て可能性の方向性を決めるだけにしといてくださいって感じかな。っていうのは、まず満たされなきゃ本当の答えが出てこないですよね。でその満たされた上で出てきた方向性も一時ちょっと停止したりとか、ちょっと休ませてもう一回考えてみようみたいなのがあるので、その上で決断はすんなりできるよっていうことです。そしてもう一つ言われていることは、何かを選ぶ時って選ばなかった方を手放さなきゃいけないって思うかもしれないけど、そんなことないんだよっていう感じがしました。あくまでも自分がどちらに意識を向けてるかだけであって、その可能性は消えてないんだよみたいな感じがしましたね。ちょっとこれを踏まえた上でね、お仕事のことを見させてください。お仕事とまたね、人間関係と見てみたいと思うんですが、そうですね、仕事はなんか流れてるって感じがしますよね。これまでやってきたその、関係性とか結果の上に流れてる流れがあるよっていう感じ。なるほど。今出てるのはソードの6とカップの3とペンタクスの10なんですけど、ソードの6がねすごく感じたのは、その今この時期にその仕事新しいのこれをやるぞっていうなんかスタートっていうよりも、やはり今までやってきたことの中で起こっている可能性が流れているよっていう感じもあり、そしてたくさんの人と仲間とか団体とかたくさんの方、もしくは家族とか仲間と共に完成させていくものがあるよっていう感じで言われているので、おそらく交渉したりとかミーティングしたりとか打ち合わせしたりとかっていう機会が多いのかなっていう感じがします。たくさんの可能性があるがゆえに一つに決められないって感じがするんですね。なのでいろんな人と何度も話し合いを重ねながら一緒にいいものを作っていくんだなっていう感じ。なので意識的にはこれ全部他者が出てきていて、全部他者に守られてるとか応援されてるって感じもあるので、一人で決断しなくちゃっていうよりも、その時の仲間と共に一緒に決めていく、そして仲間と共に何ができるかを考えていくっていうのがいいみたいですね。人を通しての作られていく可能性がありますね、仕事はね。もし会社員の方とかでね、いやメンバー変わりませんっていう方もこのメンバーの中でも十分楽しめるなって感じがありますよ、とても。でちょっとこうイレギュラーにその新しい人たちと飲みに行きましょうかみたいな、仕事関係でねとか、そういうのもあるかもしれない。すごく楽しそうなのでぜひ行ってみてください、そういうのはね。
はい、それともう一つ人間関係見てみますね。人間関係もね全然良さそうですけどね吊るし人とカップの2とペンタクスの2ということで、うまい形で付き合っていけますね。これはビジネスのお付き合いもそうだし、上司との関係も、もしくはパートナーも、親子関係も、いろんな友達同士の関係もなんですけど、人間関係というくくりで見たときに、うまく他者と関わっていけるっていうふうには出ていますが、もうここでもすごくうまくいくっていうのも出ているので、この全体を通して出てきたカードの意味っていうのは、守られてるよとか受け入れられてるよっていう安心感のもとに何かが行われていくよということで、さらに人間関係って言ってた時にやっぱりすごくいい関係続けていけますよとか楽しいですねみたいな感じなんですが、何かが止めているみたいな感じはあるんですね、自分の中で。でこれはおそらく本当はもっとシェアしたいとか、本当はちゃんと向き合いたいんだとか、もっと正直に本音で語りたいんだとか、もっとこんな風に楽しみたいんだみたいな、何か願いがあるんだけど、それをなんか他者のことを気遣うがゆえに出さない方がいいと思っていて、自分の頭の中でゆっくりと状況を見ているっていうことなのかもしれないですね。どうですかね。それでもしねご自身が納得するのであればそれでもいいと思いますよ。星で絶対それをどうこうしろと言われてるわけじゃないし、ただもうね7月の3日過ぎたあたりぐらいから特に新月過ぎたあたりぐらいからですかね、すごくやっぱりね可能性は開かれているって感じもありますし、また12日以降っていうのは自分を表現することがすごくいいよっていう時なのでいいと思うんですよね。私は好きなことは言ってもむしろ例えばですよ、誰も聞いてない状況で自分が大声で何かを話したところで聞いてもらえないですよね。でもみんなが注目してる今何か言わなきゃいけないっていう状況で言わないことの方がなんかその場が悪いみたいな、なんかうまくいかないじゃないですか。なので空気感的には今お羊座さんの意見って通りやすいんですよねっていう感じなんです。もうこれ7月入ったらすぐです。でそれが徐々に強くなっていって、特に12日以降が喜びとともに自分のことを表現できる、自分が受け入れられているという感覚のもとに何かを言えるっていう感じがあるので、人間関係においてもおそらくものすごくいい交流ができるんだろうなと思います。ずっと友達だけどなんか本音言わなかったとか、ずっと友達なんだけど結構距離があったっていう方ともまたねすごく近い関係になれたりとか、いい形でつながれるなっていうのがありますので、本当に自分の中で繰り広げているいろんなストーリーっていうのをちょっと置いといて、本当に自分が何を求めているのかっていうものに焦点を当てるととってもいいと思いますね。でその中のポイントっていうのは先ほど言った今はバックグラウンドが満たされようとしているっていう時なので、不安感の中で何かを求めるというよりは今満たされてるっていうふうに想像してみた上で、こんなにできているっていうね、その満足感の中から出てくる思いを意図してくださいね。それがポイントかなと思いました。ちょっともう一枚だけ聞かせてくださいちょっとなんかちょっと待ってね。やっぱり慎重にですね。やっぱりワンダのページ、ちょっとねオラクルの補佐を出したかったんです。これでワンダのページが出たので、先ほど言った何かを決断しなくちゃいけないとか決めなきゃいけないっていう大きな決断に関してはゆっくり考えてくださいっていう感じがあります。そしてもう今すぐ決めなきゃいけないんだっていうもし選択に迫られている方にとっては現実的な可能性で決めてください。将来的な可能性じゃなくてね、今決断を迫られている人はですよ、現実的な今もうすでにある条件の中で決めてくださいっていう感じがあります。
そんな感じかな。もし何か質問があればコメントでお寄せください。はい。またね、次回は7月中旬ぐらいにアップしたいと思うんですが、こんなの聞きたいよとか、こういうのも聞いてみたいなっていうのがあれば、ぜひそれもコメントでお寄せいただければ、できるだけお答えしていきたいと思います。ということで、今回はここまでにしておきます。ぜひ7月前半も思いっきり豊かな時間をお過ごしください。今回も最後までご視聴ありがとうございました。失礼します。